これで全員集合だねこれこそポピパの結束力つうかマジで奇跡だからこれって普通ありえねえからなこんなことけど本当によかった私みんなで一緒に花火見たかったからさ何はともあれ全員揃ったんだからゆっくり花火を見よっかそうだね早くこっちに来なよみんなで座ろう

私、花火の音がちょっと苦手でドンって音がダメなんだ私はリミリンのベースみたいで気持ちいいけどほほらお腹に響く感じっていうか体が震える感じっていうかあだからさっき神社に来た時ビクビクしてたんだ。 全然平気なのに不思議だねちゃんみんなとはぐれたときサーヤと手をつないでたから安心できただからてつなごうああどうあんしんできた ちょちょっとはよくなったかもありありゃまだ安心が足りないみたいだねそれじゃあもう片方の手は私とつなごうああうんあっアリさん 今どき別にそんな花火珍しくねえって他にもハートとか星の形とかいろいろあるからそそうなの私、星の形の花火見てみたいポピパって言ったら絶対星だ

来年も、絶対また来ようねかすみ、気が早いってそれじゃあ、来年も浴衣ね太田も来る気満々だな来年は、もうちょっとこの音になりたいな…うつうかさ、お前ら、もうちょい静かに見ることできねえかな 私の秘密の場所が台無しなんだけど誰か他の人に気づかれたらどうするんだよとか言ってアリささっきからずっとニヤニヤしてるじゃん本当はみんなで花火を見ることができて嬉しいくせにはあお前な何言っちゃってんの私だってアリさの思考パターンくらいわかってますあっ <laughs> ねえだから。 みんなで花火大会に来てよかったでしょこんなに楽しいんだからさ。<laughs> 別に楽しくなんか。あ、そういえばカスミ、お前、あれはどうなったちゃんと約束通り終わらせてきたんだろうな、宿題。リクえ今の反応もしかして、嘘でしょ、カスミ。あ <laughs> マジかすみ、お前マジで宿題やってないのかあああ